鈴鹿の夏の最後を飾ります花火が打ち上がりました。ということで皆さん、以上をもちまして2015オートバイスシーズスーパー GT ラウンド5第44回インターナショナル鈴鹿選挙の暫定表彰式終了させていただきます。第6戦は9月の19、20日宮城県のスポーツランド菅生で開催されます菅生 GT300 キロです。ぜひ皆さん応援してください。ということで優勝のドライバー大きな拍手をお送りください。おめでとうございました。そしてまた皆さん次の GT レースでもお会いしましょう。どうも今日はありがとうございました。気をつけて